今年で10回目となる滝のウィンターマラソンには200人以上が参加しました。小学生の部では19人の子どもたちがおよそ2キロの雪上を駆け抜けました。ちょっと走りづらかったですけど、とても楽しかったです。また来年もやってみようかなと思います。今朝の札幌の最低気温は氷点下 5.2 度。寒さを吹き飛ばし、ランナーたちは冬景色を楽しみながら汗を流しました。